安曇野市赤品フラワー院大月楽しい話店、今日も友之さんに園芸レッスンを教えていただきます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ新年、はい、明けての初めての放送ということで、そうですね、はい、今年もよろしくお願いします。明けましたね。明けましたね。お正月どうでした？まあ、正月は、ね、あの家でゆっくりと、ゆっくりと、はい、もう過ごすることに決めましたので、それがいいですね。まあ、あんまりねガチャガチャしないというか、まあ、この時期だからこそね、はい、家族だんだんでゆっくりこたつに入ったり話をしたりするのもね、いい時間ですよね。うちねこたつないんですよ。あ、そうなんですね。あのうたた寝しないように。おお、ホットカーペットとかですか？ないんですよ。ないです。あ、じゃあもう暖房1個で。暖房1個で。うん。なんでたまにあのソファーでうたた寝するんですけど。ですね。あの凍え死にそうになるっていう。そんな寒いんですか？ちょっとかけてもらって。3時間で切れるじゃないですか、ストーブが。あ、そうですね。で家族みんな寝てるじゃないですか。まあ凍えそうになるというね。まあ、ちゃんと布団に入って疲れを取ってくださいね。まあまあでもね、お正月って言ったらやっぱこたつで家族で。そうですね。っていうイメージですもんね。私子供の時よくドンジャラとかやってました。家族でやりました。やりました。やりました。あれはいっぱい楽しいですよね。あの家族でボードゲームをするっていう、あれ面白かったですね。やっぱりそう考えると、ああいうなんか、家族で、親子でいろいろこう交えてやるものって少なくなりましたよね。そうです ね、 ね、昔はそういうのいっぱいありましたもんね。ありました。たこ揚げとか。あ、たこ揚げもやりますね。たこ揚げね、うちはやるようにしてるんですよ。あ、毎年。毎年。なんかね、あの、まあ、私があの燃えちゃうっていうか。おお、もう子供の頃のね、そうですね、記憶が蘇って。蘇って。もうガンガン上に上げてって。もう友之少年の心爆発じゃないですか。本当に、ね、面白いですよね。いやでも楽しいですよね。今の昔と違って今のたこ揚げってすごい絵柄が今時のキャラクターだったりとか。あ、ありますよね。あのカイトって言って、はいはいはい、またいい、かっこいいですよ ね、 ね、スタイリッシュで。そうですよね。うちはあのプリキラっていうんですか。あ、ありますね、はい、女の子の、まあ、あれにして。あ、いいじゃないですか。あのプリキラを黙々とあげる知識っていう若干違和感はそうですまあでも面白いですよね。そうですよね、はい、いやそれね、冬らしい過ごし方をお正月は過ごされたということですけども。そうですね、あの楽しかったですね、はいはい。まあ、ちょっと気持ちを切り替えて、うん、あ、そうです ね、 ね、もう中旬になりましたから、そうですよね、休みを抜けて、はい、ちょっとビジネスモードに。そうですね、はいはい、今年も大月を、ね、盛り上げていきたいと思います。はい、さあ今日なんですけども、何の園芸レッスンを教えていただけるんでしょうか。今日ですね、新年、はい、一発目の、園芸ということで、はい、ランの、シンピジウム、これをやりたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、それでは。いや立派ですね。そうですね、シンピジウム。はい、まあ、あの年末にかけてですね、はい、まあ、お花屋さんに、お歳暮の贈答、としてですね、まあ、シクラメン、うん、シンビジウム、うん、まあ、こういったものがあのメインに、入荷するんですけども、まあ、その中の、まあ、ランのシンビジウムですね、うん、まあ、あの、まあ、ランだけあってさすがの存在感というか。いや、私たちの存在消してますからね、今。そうですね。もう葉っぱもね、これだけ、これだけありますから、ありますし。まあ、で、このシンビジウムっていうのは、うん、あのどうしても信州だと、はい、あの胡蝶蘭って、このシンビジウムよりも暖かいところが好きなので、うん、はい、まあ、なかなかあの信州で胡蝶蘭を、真冬管理するって難しいところあるんですけど、まあ、このシンビジウムはですね、まあ、大体5度ぐらいまで、耐えますので、すごいですね、まあ、非常に強いランということで、まあ、この安曇野でも、まあ、とっても重宝されているランですね。そうなんですね、はい。まあ、あのどうしてもすごいきつい寒気が、来ての年は、はい、あの染みちゃったとか、まあ、そういう方もいらっしゃいますけど、まあ、大体は、普通にしていれば大丈夫ということですね。
で、今日はですねその、お歳暮に、いただいたような、このシンピジウムをですね、はい、どうやって管理するんだと、いうところで、はい、ご説明したいと思います。さ、寒さに強いとのことだったんですけども、はい実際管理するにあたって水やりってどのくらいの頻度でやったらいいんですか？はい、そうですね、なかなかね育てたことない方って、まあ、水やりとかいろいろ不安なこといろいろあると思うんですけど、このお花はですね週に2回ぐらい、そんなもんでいいですか？水あげた方がいいです。うん、で、逆に胡蝶蘭だと、もう少し水をあげない方がいいです。あ、そうなんですか。あげない方がいいんです。へえ。で、シンピジウムはですね、まあ、寒さにも強いですし、お水を結構吸いますので、週に2回ぐらい真冬、本当は真冬あげない花多いですけど、週に2回ぐらいはあげた方がいいということですね。水やりはこういう脇とかにお水を入れ、じょうろとかで入れるんですか？はい、それ霧吹きとかの方がいいんですか？水をここからあげた方がいいです。霧吹きというよりは。じゃあ根元に直接こう。そうですね。で、たまにこれシンピジウムの立ちという、まあ、業界で言うんですけど、はい、シンピジウムを曲げずにですね、立った状態で、本当だ、こう咲かしているものですな。見比べてみると分かりますね。横から見てみましょうね、はい、こう曲がってますもんね、お花が。そうですね、うん、本来はこうやって上に向いて咲くんですけども、はい、それをまあ、胡蝶蘭風に曲げて、やってるということですね。あ、種類があるんですね。はい、で、こういうシンピジウムですと、はい、ここ水が溜まるようなこの深さがありますよね。うん、あります。で、このシンピジウム見てもらいただくと、いや、もう根っこが、根っこがものすごい出てますよ、ね、はい、これお水どうやってあげるんだろうと思います。うん、思います。あげてもですね、こう流れ出ちゃう、こういうふうに溜まってくれない、うん、はい。で、シンピジウムってこれじゃあ根がいっぱい出てるから、これダメなのって思う方いるかもしれないですけど、はい、やはりはですね、この蘭茎シンピジウムはですね、はい、根を詰まらせる、鉢の中で、で詰まらせると根を伸ばすことをやめて余った体力を花に向ける、こういう習性がありますので、根が詰まってる方がしっかりと株を大きくしている証拠。いいことなんですね。これ悪いことじゃないんです。こんぐらいまで詰まらしてますよということなんです。へ、まあ、ですので、根が出てるのは、まあ悪くないと。で、その中で水をあげると、まあ、ここまでガッチガチに根が張ってますので水が染みてかない。で、そういう方はですね、こういうバケツを用意していただいて、はい、このバケツに週に2回ぐらい沈めてあげる、水と一緒に。あ、もう直接ダイレクトに行っちゃうんですね。染みさして水をあげるというような、やり方をしていただくと、まあ、しっかり水を補給できるかなと思いますね。これあげるときってこの青いポットは取った方がいいですかね？はい、いや、もうこのままでいいです。あ、このままで、はい、このままで あげるとですね、はい、もちろんここまで水あげるのはダメです。やっぱり腰水でここら辺まで、水があるところにつけてあげて、はい、この下から浸透させる。へえ。で、やると、水がしっかり吸えて、いいということですね。そうなんですね。はい、まあ、ですので、まあ、いただいた、自分で買われた、シンビジウムはですね、まあ、そういうふうに、お水は管理していただきたいと。で、お花いっぱい咲いてるんで、はい、肥料をあげたくなっちゃうんですけど。あ、もちろんあげたいです。いっぱい咲かせたいですもん。そうですね。でもシンピジウムっていう、お花は、はい、咲いてる時は肥料やめてください。あ、そうなんですか。逆に肥料をあげずに、はい、花が終わって、まあ、3月4月ぐらいから、肥料をあげると。へー。
逆なんですこれは。逆なんですね、はい。ちなみにどういった肥料が一番適してるんですか？はい、液肥もいいですし、固形の肥料でもいいと思います。まあ、結構ね、卵系の、液肥の肥料もたくさん出てますので、そういうものをさせていただいてもいいかなというふうに思います。まあ、ですので買って何ヶ月お花が咲いている間はですね、その水やりと、はい、なんでしょう、水が切れるのよくないん で水やりと、その肥料はやらないということだけ専念して、そうすれば長持ちできる。できる、はい。で、これをじゃあ来年、咲かしたいと今年、いう時にですね、はい、育て方なんですが、まずこのシンビジウムの、お花の特徴なんですけど、はい、この1個こう太いこの株がありますよね。はい、あります。でこの、脇から、新芽を出して、うん、お花をこう咲かしてるんですけども、うん、で横にこう切ったやつありますよね。ありますね。でこれ何なんだということで、はい、一つの株にですね、今年花を咲かした株には花つけないです。あ、そうなんですか。そうなんです。このバルブというんですけど、一個のバルブに、1年に1回しか花を咲かせないと。で花これ、終わった後ですね、葉っぱがダメになって切ってあるんですけど、じゃあこれは何だということなんですが、これバルブっていうのは栄養を蓄えるタンクなんです。あ、じゃあただ単に葉っぱもお花もダメになってから切ったというわけではなくて。そうですね、葉っぱだけ切って、タンクだけは残したと。あ、そうなんですか。そうなんです。でこのタンクの中の栄養を、全部吸い切るとですね、もっとスカスカになりますので。あ、この隣にあるこの茶色い感じになるってことですか。これはねまたちょっと違うんですが、これはちょっと違いますね。あ、そうなんですね。でスカスカになったら、取ってあげるということですね。ですので昨年咲いた、このバルブは栄養のタンクとして、取らずに、置いとくということですね。ですのでこうなってると、なんだこの鉢花はあんま良くないんじゃないかと思う方もいるかもしれないですけど、あえての、こういう形で、生産者が作っているということですね。そうなんですね。はい。で、花の花期がすごく長いので、ずっと咲かしたいっていう方もいらっしゃいますし、はい、ただずっと咲かし続けると、来年の来春、出てくる新芽が、弱くなります。だからどっかで、お花を切って、切り花として飾るぐらいの、割り切りがあると、次のお花が非常にいいと。結局そのお花の、植物の、サイクル的には、はい、花を咲かせるってことはよっぽどものすごい力がいるということなんですよね。なんですね。はい、どのくらいの時期に行ったらいいんですか、目安としては。目安としては、1ヶ月ぐらい花が咲いたら切っちゃう。そうなんですね。もったいないんですけどね。ちょっともったいないですね。これ切れないんですからね、なかなか。そうですね。やっぱこういうところで咲いてるから綺麗であって、切り花は切り花で売ってますし、でも、また春先、新芽を上げさせるには切ると。心を鬼にしてそこを切らないといけないですね。そうですね。切る場所は どういった場所で切ったらいいんでしょうか。はい、切るところはですね、はい、この裏側を見ていただいて、はい、この、茎の根元ですね。あ、もう本当に、はい、根元の本当にスレスレのところを切っちゃうんですね。そうですね。これお花のところだけでいいんですか。この花のところだけ切って葉っぱは取っておいてもらうということですね。はい。よく胡蝶蘭だと二番花、を咲かせると言ってですね、はい、花の咲いてた、一番近い節、こういう、ありますかね、こういう節ですね、はい、こういう節の上で切れば2番花が出てくるって、切ったことある方いらっしゃると思いますけども、はい、シンビジウムの場合は根元からもうすぐ切ると、切っちゃうと、はい、はい、いうことですね。で次に、はい、長年いろんなシンビジウムを見てるとですね、思う方いるかもしれないですけど、はい、
葉っぱ、葉っぱこう上に上がってる葉っぱ、シンビジウムとこう垂れちゃってるシンビジウム。あでこれ何なんだろう、垂れてるとちょっとこう見臭いというか、ちょっと元気ないのかなって感じしますね。その垂れてる理由はですね、すいません、あの日照不足なんです。あそうなんですか、はい、日照不足で間延びしちゃってるんです。へで、まあ、なかなかこの寒いシーズンのお花ですから、窓際に置いとくって難しいですよね。そうですね。でどうしても暖かいところで、安全に安全にってやるとやっぱり間延びしてしまう。で、間延びしてくるとですね、次に皆さんどうするかというと、葉っぱ邪魔ですよね。でも青い葉っぱを切る勇気はないですよね。もちろん葉っぱは葉っぱでいろんな意味合いがありますから。そうですね。その葉っぱ紐で結び始めます。大体邪魔ですから。確かにそういう方見ますね、はい、これダメなんです。え、ダメなんですか。これダメなんです。やっぱりこういうところ、蒸れさせないとか、やっぱり表面と表面が凍ってやるとですね、はい、いいことはないですよね。そっか、光合成できないですもんね、はい。まあ、ですので結ばずにですね、はい、日照不足からこうなってるっていうのを、意識してもらって、はい、まあ、なるべく少し日が当たるようなところに持ってってあげるとか、まあ、そういうことをするといいと。そうするとピンと上に、まあ、ピンと上に今ではならないかもしれないですけどずっとそれ日照不足のままいくとずっとそういう葉っぱになっちゃいますから。あそうですよね。まあ、なるべくそれ、以降もですね、葉っぱが、垂れないように、はい、させないようにしていくということが大事ですね。ですね、はい。まあ、こういう黄色い葉っぱも出てきますので、はい、まあ、こういうのは豆に切ってあげて。あそうなんですね。はい、ということですね。まあ、これもちょっとお手入れを、はいはい、でしていくんですね。そうですね。で中の根っこですね、ちょっと見てみましょうか。はい、あ、せっかくですからね。抜けますか、ね、結構固めですね。ちょっと鉢を私もさ、お、来ました。鉢の中に鉢があるパターンですね、これ。はい、ちょっとこれは割らないと抜けないですかね。これ多分抜くとですね、はい、ここら辺全部びっしり根っこがあります。もうこの上の部分もね、根っこがそうですね、もりもりと出てますもんね。もう根っこの柄になってるかのように根っこがあるので、すごい、まあ、そのぐらいやっぱり、張らさないと、はい、花芽をつけない。だいたい3年ぐらいは生産者のところで手をかけて。あ、そんなにかかるんですね、はい、やってると、お聞きしてますので。すごい、まあね、そのやっぱりこういうお花を出荷するまでには、ものすごく時間が手間暇かけて、やられているということですね。なんですね、はい、なんか贈答用として贈られるっていうのもなんか分かる気がしますね。花がありますよね。もう品の良さと、そうですね、もう圧倒的な存在感と、存在、そうですね。で、はい、この信州でも耐えきれるような、強さと、強さと全て兼ね備えてますもんね。そうですね。でなるべく、はい、つぼみがついてる方がいいっていう人いますけど、はい、シンビジウムに関しては咲いてた開花してるものを買った方がいいと思います。あ、そういうものなんですか。やっぱ寒い中で、寒いシーズンに売る花ですので、なかなかね、つぼみ咲けないんですよね。あ、そうなんです。そうなんです、まあ、皆さんやっぱりハウスの中で、温度をかけて、はい、管理するってことがなかなか難しいですので、うん、で、暖房を効きすぎると逆に、乾燥しすぎてつぼみが落ちちゃったりとかしますので、まあ、もし買われる方は、なるべく開花林、開花している、ものをですね、ご購入いただいた方がいいということですね。まだまだシンビジウムの、シーズンで、お店にもありますので、ぜひですね、多分ここからどんどん安くなっていくと思いますので。ああ、そうなんですか、はい、まあ、見ていただきたいと思いますね。そうですね、はい、シンピジウムについて教えていただきました、はい、さあ本日はシンピジウムについて教えていただきました、はい、さあこのシンピジウムなんですけども、
そういえばどういったものを選んだらいいとかあるんですか？ありますね、まあ、先ほど言ったように、まあ、つぼみ、硬すぎるつぼみは咲かないことありますし、でもちろんね、暖かくしていれば咲きますので、まあ、こういうつぼみばっかりだと、よくないかなと思いますし、ただどうしてもつぼみがあるのが入ってますので、はい、まあ、ちょっとそこら辺はまあいいかなと思います。できるだけちょっと花開いてるものが多めのものを選んだ方がいいってことですかね。はい、で、先ほど言ったように葉っぱが垂れてないもの、ああそうか、はい、日照不足なものを買うより、そうです、やっぱり垂れてるってことは、何かが不足したという証ですので、こういうふうにピントを立った、ものをですね、選ぶということと、あとこのバルブですね。バルブ、あ、先ほど教えていただいた、はい、このバルブが大きいしっかりとしたものを選んだ方がいいですね。はい、これですかね。そうですね、そのバルブ、こちらのバルブが、はい、花があるバルブですね、ついてる、このバルブが、太くて、しっかりとしたものが、いいということです。じゃあこれとかも本当に大きいですから。そうですね、これですよね、はい、本当立派なものを選んだ方がいいところですね。はい、でこの今ちょっとあれですかね、はい、これ新芽ですから、このバル、葉っぱが、はい、これですね、はい、で、一つのバルブに何個か新芽出てきますので、これを全部育てちゃうと、力がまた分散されちゃうので、変えた方がいいですね。あ、4つも5つも出てきますので。あ、そうなんですか。はい、それをまあ若い時に描く、でもったいない、もったいないですけど、まあこれだけのお花、肉厚のお花なので、しっかりとエリートを育て上げると。おお、ね、スパルタですね。スパルタで、大月流はスパルタなんですね。はい、で秋口の場合は、はい、花芽も一緒に出てきますので、花芽とこの葉っぱの新芽が一緒に出てくることありますので、花芽はちょっとぷくっとしてる感じです。で、この葉芽はですね、ちょっとこう、板状のヘラのようなあれですかね、が出てるので、はい、花芽は描かないように。あ、じゃあそれだけ気をつけて、ね、ちょうど今の時期だとないですもんね。はい、ですね、じゃあちょっと他のものとちょっと違うなと思ったら、それは残しておいた方が安全ですね。安全ってことですかね。はい、膨らんできますので、はい、じゃあ新芽は一つだけ残せばいいですか？そうですね、まあ、一つ二つぐらい残して、残りは描くということですね。まあ、ですので、このバルブの肉厚さと葉っぱの生き生きとした立ち方と、で、まあ、あとは花の、感じですね。そうですね、で、ある程度花が開いていた方がいい、はい、方が、まあ、いいかなと思います。はい、やっぱどの植物にも言えますけども、はい、やっぱ葉っぱって本当に植物にとってのこの生き抜いてきたボルテージというか選び方にも必ず現れるものなんですね。そうですね、もうそうですね、葉っぱに全てが出てますよね。やっぱり、まあ、葉っぱの結晶が、結果が花です。あ、それが株の、結果なので、はい、ぜひね、その3つのお花と葉っぱと、そしてバルブと、そうですね、はい、その3つのポイントしっかり押さえて、はい、皆さんにね、購入をしていただければなと思います。はい、さあ本日はもう新年一発目ということで ね、はい、そうですね、教えていただいたわけなんですけども、はい、けど、はい、改めて今年どんな年にしたいなとかありますか？そうですね、まあ、ちょっと畑の方も、昨年少なかったので、少しやりたいなというのと、まあ、普段の普通の寄せ植え、以外にもですね、はい、まあ、いろんなもの、チャレンジして、まあ、ただその根はあって、水をあげて育てるというもの以外にもですね、まあ、ハーバリウムもいろいろ、いいですね、とても流行った、年ではありましたので、昨年が。そうですね、まあ、そういうところも少し やりながら、はい、この生活にですね、お花のあるような、提案をしていきたいと思います。じゃあ来年もぜひ、はい、たくさん教えてください。はい、
今日はシンポジウム、シンビジウムですね。シンビジウム、失礼いたしました。シンポジウムだとまた、まあ、ちょっと学会になっちゃいますね。そうですね、はい、教えていただきました、はい、ありがとうございました。フラワーイン大月オリジナル商品有機肥料おしべのご案内です。野菜やお花、植木などどんなものにも最適で肥料効果を実感できる当店人気の有機肥料がこのおしべです。人気の秘密は植物の根の張りを強くし、直接根元に施しても植物に全く害を与えることがない自然発酵肥料というところ。ではなぜそれほど植物に有効な肥料かというと、この肥料が堆肥のみをベースにして10種類の微生物を注入しているからなのです。土壌の中に不足しているのは実はプラス要因となる微生物。その微生物がこのおしべを通じて土壌の中に入ることによって植物の健康を保つことになるのです。さらに連作障害に対する微生物も注入することで病気の出にくい土作りが可能となります。またこの肥料は 100% 完熟させているので植物の根元に直接施すことができ、より高い肥料効果を実感することができるんです。甘く、美味しく、美しく、そして生き生きと目に見えた効果を実感してください。ヒナに飛ぶことを教えて。俺は尻尾にかけてこの卵を守る。ママ。児童文学のロングセラー、命をつなぐ物語があなたの街へ。羽ばたいたのは君と僕たちみんなの心。劇団四季のファミリーミュージカル、カモメに飛ぶことを教えた猫。ありがとうございます。ホームセキュリティなんて関係ないと思ってたけど。ただいま。何かあってもセコムが駆けつけてくれる。また明日ますな。気をつけてね。いつもそばにいてあげられるわけじゃないから。安心してお過ごしください。セコムしてよかった。かきそんじろう、聞いてザクザクはりそんじろう、デレカ出てきた使いそんじろう、三人合わせて淡水さん、みんなのおうちの淡水さんで、なんと130万人が学校に行けたのだ。ありがとう。これから